それではね、今回も、桜坂46と噛みました、桜坂46のメンバーを、紹介していこうと思います。今回は2期生遠藤光を紹介させていただきますけれども、まあ、遠藤光、坂道研修生からの、グループ合流ですので、2019年の2月に加入をしております。欅坂にはね、なので欅坂での活動期間というのは非常に短かったわけですけれども、まあ、そういった中でもキャラクターとしてどういうキャラクターなのかなと、まあ、一発で言うとですね、なんだろうな、恥ずかしがり屋、これが一番似合うのかななんて思います。どうしてもね、こう前に出れない、恥ずかしい恥ずかしいでなかなか出れてないのが現状なような気がしますけれどもね、ダンスするとねすごいんですよ。あの紅白のノーバディーズフォルトを見た時に、ちょうどセンターの一番裏手の3列目にいたんですけれどもね、すっごいキレッキレで踊ってんの誰かなと思ってみたら遠藤光でした。あのだからね、ダンスをさせると本当にピカイチだななんて思ってます。正直多分2期生の中で一番なんじゃないかなと思うぐらい、ダンスについてはやっぱりトップですね。まあ彼女ずっとダンスグループにも所属してたりもしてたそうです。神奈川のダンスチームカナブーンっていうのを所属してて、そのグループがまあラスベガスでのね世界大会にも出るぐらいの強豪チームだったそうで、かなり強いですよね。でもともと彼女実は坂道以外にもオーディションを受けています。でまあそういった中でまあアイドルに憧れ続けてやっと入れたアイドルグループなのかなと思いますね。はい、だから彼女はもうやっと念願かなってというところもありますので、ぜひぜひもっともっとね積極的に活動してほしいんですけれども、なかなかね恥ずかしがりが抜けてません。まあ仕方ないのかなと思いますね。あの欅の1期生が最初入ってきた時もまさにそうでしたしね、ペイちゃんなんか未だにそうですからね、なかなか難しいとは思うんですけれども、ちなみにきっかけは太陽ノックだそうですね、高校生の時に聞いた。だから乃木坂も好きなんですね。で身長 163.3 ということでそこそこ身長もありますし、まあ、21と、2期生の中ではまあお姉さん組に入るんでしょうけれども、まだまだこれからのアイドル人生あると思いますから、ぜひ、自分のね色を作ってもらって、まあ入ってまだ1年やっと経つぐらいですから、ここからですね、はい、非常に楽しみにしておりますということで、まあでもパフォーマンスでいう強みはもう持ってると思うので、あとはまあ歌唱力であったりとか、まあ、あとはもうそのバラエティのひな壇の絡みの喋りの仕方であったりとかっていうことを、まあ学んでいく時間が必要なのかなと思います。でただコロナでなかなかこう活動がね思い通りにいかない中で、この恥ずかしがりは克服するっていうのは非常に難しいと思うので、まあ僕から言えるとするならば、もっともっとやっぱり喋る習慣を作る、まあそれはブログであってもトークであってもどれでもいいと思うので、まずは文字に起こすっていう習慣をつけるとかですね、そういうことするだけでもだいぶ恥ずかしい部分が取れたりしますから、なんかそういうことをやっていくと面白いんじゃないかなと思います。でもね、今までの欅にはない色を持った子だと僕は思ってるんで、ちょっとこうスマートなタイプというかね、シュッとした感じの子ですんで、まあ、こういうタイプの子が何かこう新しい引き出しを作ってくれるんじゃないかな桜坂にっていうのが僕の中にはあるんでね、彼女の覚醒が今後の桜坂の伸びしろにも大きくつながってきそうな気がする注目株だと思いますので、ぜひ皆さんも応援してみてはいかがでしょうか。ちなみに僕は箱推しです。劇箱推しの欅の種ということでございまして、また、次回もよろしくお願いします。チャンネル登録高評価もろもろよろしくお願いいたします。それではまた。